スローで問題解決に向け話し合おうとなったのですが、フランスでやろうとしていることを知ったイタリアが内側にエワックスを仕掛けてきたんですね。で、これで6カ国で始まった。で、横にだってアメリカが、あ、じゃあアメリカの隣のカナダも入れてあげてくれと言って、翌年